こんにちは、コウキ TV のコウちゃんとお父さんです。今回は、はい、今回はね、夜12時になってポケモンメザスタの非常に興味深い商品がねアップされたので、それを見ていきます。はい、このページじゃないんだ。宝くじ、あ、いや実は出てるかな。グッズ見てみるか。あー、いやグッズの方は出てないね。せーの、ドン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 、多分次かな。出てきた、ポケモンメザスタと超連動。やっぱり来たよ、テラスタルオーブ。そう、お、動き出した。ポケモンテラスタルオーブとリザードン。これはね、まあちょっと一つ一つ見ていこうか。まずこれがテラスタルオーブ、うん、そして付属でついてくるアクテラスタルリザードン、フリードやね。うん、でも今まで普通にテラスタルできたよね。うん、やろうと思えばね。何が違うかっていうと、ダイマックスバンドと、え、これ、あ、そうそう、これね多分中が光るんよ。電池も入るようになってるから。これがリザードンのタグね。うん、めちゃめちゃかっこよくない？これはスペシャルスターやね。フリードモール、うん、そうそう、スタータグね。色がこれでも青いんよ。そうそうそう、ポケモンテラスタルオーブ、ポケモンメザスタと超連動ってことは、うん、ここよ。 100% テラスタルできる。そう、テラスタルオーブで 100% テラスタルできる。今でもできるけど、うん、今って罰があるよね。そう、難しい。あれ、そう、3段階あるんよね。うん、1回成功させると成功、そう、2回で大成功、そう、3回で超大成功。そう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 、超大成功ってことは、この 100% テラスタルできるっていうことは、あの罰がない、うん、なくなるはず。ダイマックスのやつみたいな。そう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 、どうなるやろ。でも最初から罰が一個もなくなったら、うん、なくなったら全部成功やけ。やけあれじゃないんやないん。何かその中で光の強い3段階のマークが出てくるんかもしれんね、ダイマックスみたいに、うん、じゃなかったらだってもうどこ止めても成功成功成功になるもんね。そう、うん、で超大成功。そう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 、それがどんな感じの演出になるかはちょっとわからないけど、そう、今まで何回もやってきて、一番最初にこうちゃんは大成功やったよね。超大成功やった、ね、あ、うん、そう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 、超大成功だ。超大成功して、お父さんはその時は大成功、いや成功やったんよ。当てにはいけんのよ。あ、危ねえ。うわ、バツなった。オッケー。うわ、超大成功。嘘、3回当てた、OK、うん、お父さん1回しか当てないやんか。スーパーオールオッケー。うわ、かっこいいな。時計では変わらんかった。一応1回成功だけでも、お、すげえ、何このルーレット。60になった。1回しか揃えられへん、下手くせえって。そうそうそう、でここ最近になって大成功っていうのもやったし、1回だけ失敗もしたよね。こうちゃんテラスタルできないことがあったじゃん。そう、その代わりにテラバーストできなかったけど、フレアソング使ったんよね。うん、そうそうそう、ラウンドボーンで、うん、あ、せめて1回は成功。メガシンガポールできる。おー、テラスタルできんかった。50、あ、20になった。ナイス、35、ナイスナイス。これが60やったら、いいやん。うわ、すごいかっこいいね。フレアソングが見れたけ、満足。うん、そうやね。
結構難しいから、小さい子たちはね、うん、このテラスタルオーブがあったら、ここにも書いてあるけど、テラスタルでメザスタのバトルを有利に進めよう、進められるよね、うん、テラスタルできたらポケモンメザスタで使おう。プッシュボタン、メザスタモードとテラスタルモード、このマークを下にしてね、ここにかざすのは一緒やね、うん、この場所にね、底面のプッシュボタンを押し出してメザスタモード、あ、ここが押し出された状態でここにセットするんだね、うん。テラスタルマークがあるタグのポケモンであればテラスタルできるぞ。タグをゲットだ。テラスタルオーブで2つのモードを遊ぼう。メザスタモード、テラスタルオーブが発光、メザスタ BGM とボイスが君を応援。あ、やっぱりほら光る、うん、光るってなってるね。メザスタで使おう。そしてテラスタルオーブモード全18タイプのイメージカラーにチェンジ、君だけの技を決めろ。可能性を超えろ、テラスタルフリード、うん、リコが特別な力を感じる。そしてロイが、僕もやってみたい、テラスタルを発動だ。テラスタルオーブだから、リコがぶら下げてる、ここからぶら下げてるペンダントじゃなくて、ほんとゲームでも出てくるあれよね、うん、テラスタルさせるときにこうやって持っちゃうやつよね。そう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 、すごいこう渦巻きみたいなのがあって風が吹くやつよね。そう、ふん、ふん、ふん、バキン。そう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 、バキンってなるやつね。というこのテラスタルオーブっていうのが、うん、発売日がね9月の14日。2ヶ月後ぐらい？だから。次のゴージャススター2弾、おそらくね2弾から実装されるんじゃないかな。なるほどね、うん、っていうことだと思う。テラスタルを超大成功させたら、うん、60の最大攻撃の枠が2つあるもんね。そう、2つあるのが2つある、そうそう、うん、2連続きが2つもあるから60ってかなり強いもんね、うん、これは、あ、ちなみにねここ予約するになってるけど、もう予約しました。早っ、うん、予約したので、これはね9月14日になるのを待とうと思います。はい、またゲットしたら使って遊んでみたいと思います。次の動画もまた見てね。バイバーイ。バイバーイ。